どうも、はるまにです。いや、もうついに、ついに帰ってきましたね。我らが、そしてみんなの俺がいるアニメ、俺がいる。いや、もう、最高だったんじゃないですか。今朝の2時に放送されて、今が10時頃かな、10時頃なんで、もう速攻ではないけど、まあ一回寝て、心を落ち着かせてね、こうやって動画を撮ってるんですけど、いや、もう5年ぶり。俺の場合は、中2かな、中2の時に見て、それを糧に受験勉強頑張ってね、まあ高校でも俺がいるの話をね、まあ、ここにいるアナギと、あと、まあ、もう一人ね、めちゃくちゃアニメの話する友達と、めちゃくちゃ話した、そんな俺がいるがね、とうとう帰ってきたということで、いや、もう最高でしたね。で、まあ、ちょっとまあ、僕の思い出話を語るよりもね、まあ、ささっと感想を語っていきたいんですけど、まあ、まずね、その、まあ、やっぱ、俺がいる、改めて、その、本当にもう、生きてる人たち、本当に、生で生きてる人たちを見てる、そんな感覚になれるよね、やっぱ。いや、あれはね、まあ、声優さんがやっぱすごいんだなっていうのもあるけど、もう、俺がいるらしいというか、やっぱさ、そのなんか、リアルな会話っていうか、もう生きてるの、わかるでしょ、見たら。それも最初の3人の会話もそうだけど、まあ、やっぱ、特に思ったのは、小町とやっぱ日常パートだよね、うん、あの家の中でのコーヒー注いでね、あのなんか砂糖入れてって、あそこのパートで、あ、俺がいる、やっぱ生きてるわ、俺がいる、帰ってきたって、すごく俺はね、あのシーンで感じたよね、やっぱ。まあでも、あれは、うん、そうだね、まあ普通にてか結城葵さんやばねっていうのを多分誰もが思ったと思う。誰もが小町可愛くねって多分今回の1話を見て思ったと思う。でもさすがだなと思って、1話からね、あのペースでやれるのはもうさすがベテラン声優としかもうね言えないよね、あれ。うん、俺もね、見てて思っちゃったもん。だから、あれ、素人でもわかるよね。あの、結城葵さんの、まあ、演技というか、小町、まあ、もし結城葵さん声優までに着眼がいかなくても、ね、その、あの、小町っていうキャラ、このキャラやばいぞと、多分、素人の人が見ても、思うぐらいに、本当に結城葵さんは、でも、見てて光ってたと思うけど、まあ、本当にね、まあ、全体的に見てて、やっぱ、生きてるな。リアルに、そこにいる、偶像だからいないけど、そこにいるみんなを見ている、そんな感覚にやっぱね、なれるのは、このアニメの特徴かなと、見ていて思いましたよね。まあ、そしてあとはね、そのオープニングがしっかりあったことが、個人的にはね、すごくではないけど、なんか良かったなと思って、やっぱさ、基本アニメとか、あと特にこういうなんか続編ものって、まあ、最後にオープニングを流すか、もしくはまあ今回のリゼロみたいにも全カットでやるアニメは基本で、今回のリゼロの1話は多分全カットだったと思うんで、オープニング。しかも特にリゼロは、そのオープニングとかエンディングをカットしがちってアニメだから、まあそれもあると思うけど、そう、そのね、オープニングがあったことにより、なんかよりその一緒に始まった感っていうのを感じたし、あとそのまあ今回のそのオープニングの特徴としては、そのダンスシーンが組み込まれてたのは、まあ多分ね、俺ちょっとその荒井優と電話しながら、あのね、俺がいる見てて、あのダンスシーンでちょっとユキノンが踊ってるの見た時に、なんだこれって一瞬笑ったんだけど、やっぱあれがすごくキャッチーだし、結構オープニングっていうか、アニメって俺的にそのやっぱオープニングないしエンディングと歌と連動してるところが結構多いと思うのね。だから割とさ、有名なアニメとかってそのダンスシーンとかがなんかね、アニメの途中でダンス回が組み込まれていたりとか、もしくはそのね、まあオープニングとかでダンスシーンがあったりするんで、まあやっぱそうするとやっぱ印象に残りやすいし、歌ってさ、やっぱ気軽に聞けるじゃん、アニメと違って。気軽に聞いた時に、あ、ここのシーンがまあそのアニメーション、オープニングのアニメーションとリンクして、よりそのアニメを思い出すっていうことが結構ね、多くなると思うんだけど、そこがね、やっぱまあ僕的には特徴だったし、印象に残ってるっていうのと、プラスでまあ普通にオープニングがあって嬉しかった。あと、もうまあもうこれはもう当たり前みたいな感じだけど、あの柳凪さんで嬉しかったっていう感じですかね、オープニングが。そして、あ、そうだ、もう一回ちょっと小町の話に戻っちゃうんだけど、あの小町のさ、まあ、ヒッキーにお世話になりましたっていうのを1話で組み込んでくるあたりが、てかそう、なんか忘れてる人も多かったと思うんで、俺とかささすがに何度も見てるから、まあ忘れるってことはないけど、まあそれでもさ、ずっと見てない人とかも多いと思うし、そういう人からしたら、今までのをもう思い出せるぐらいの勢いだったじゃん、この1話さえ見とけば。まあ全部隅々まで思い出せるかって言ったらまたね、別かもしれないけど、なんとなくぐらいはさ、あ、こんなことがあったなっていうのを思い出せる回だったし、まあその冒頭からさ、あのね、なんだっけ、海浜幕張公園、幕張海浜公園、あの公園から始まることによって、あ、そうだっていうのを、まあ、そのままなんか2期のままの流れで、急になんか家の中からのカットとかにせず、そのまま続けて、もう冒頭からあのまま続けてくれたことによって、よりね、なんかその入りやすかったと思うし、すごくね、その今までを思い出させてくれる、そんなね、まあ、振り返りではないのになぜかフラッシュバックしてくる、そんな構成というか脚本とかはさすがね、まあ、フィールさんだなと改めてね思います。で、まあ、ユキノに関してはね、その自分が変わることを、まあ、誰かにね、多分見て
てほしいんだろうね。うん、まあ多分お姉ちゃんばっかさ、ずっとお母さんとかお姉さんとかに、お姉ちゃんにはめちゃくちゃね言うけど、そのまあゆきのには割と自由にっていうのを、あさ、そこでさ、それをキッキーとかにぶちまけたって言ったらあれだけど、その言ったっていうのも一つ心を開いたというか大きな変化点だと思うし、まあここでね、その今までは誰かにその正解を見つけてもらってきた、頼ってきたそんな人生だったけど、でも今回はどこか違うぞと、その反面、そのそれが本当にまあその正解なのか、それをね、まあ自分の中で導き出しながら進んでいこうとしてるユキノをね、まあそのヒッキーとかユイガハマも多分ね感じ取っていたと思うっていうのは、やっぱすごくね、今回の2期で、まあ2期というか3期で、その1期2期と違う、そのユキノンがまたまあ一歩成長したというか、心を開いた、まあここで進展、大きな進展なのかなと思うよね、ここは。でまあユイガハマに関してはまだね、そこまで絡みもないし、まあ多分まだユイガハマは割ともうずっと今までさ、まあそりゃそうだけど、ああいうタイプだから割とバンバンズバズバ言ってたし、ね、しかもユイガハマに関してはもうね、ヒッキーに打ち明けてるっていうか、ユキノンとかに打ち明けてるから、まあ多分こっからそこまでユイガハマに関しては変わることはないのかな。そう、俺多分そう、ずっとなんかの動画で言ったけど、そう、俺がねに関してはその14巻までしっかり持ってんだけど、あえて2期のところまでしか読んでないっていう、本当にこんだけラノベを持ってる中でも唯一ね、その何、続きを読んでないって言いますか、唯一アニメで見たいから、まあ3期来るだろうと信じて、あえてね、アニメで見たいからと、アニメーションとして見たいから、あえて止めてるってぐらいに本当に好きな作品で、まあだからこそ結末は分かんないから、割とね、まあ、考察じゃないけど、まあ予想になるけど、あ、どっちなんだろうね、あ、どうだろう、ユキノン落ちかユイガハマ落ち、まあ荒井はなんか割とユキノンっぽいなみたいなことをね、電話の時に言ってて、いや、どっちなんだろうっていう、まあどうなんだろうな、でも俺的にはガハマなのかなと思っちゃうけど、今回は確かに雪の回というかね、なんか雪のルートっぽい回ではあったと思うけど、そう、俺はね、どうなんだろう、まあここはでももうちょっと進んでみないと分かんないかな、まあまだなんとも言えんけど、まあ雪の落ちだったら嬉しいけどね、うん、でもどうだろう、むずいところである、ここは。まあだけど俺自身原作読んでないし、まあこの先はすごく楽しみっていうのと、あとね、そう、この報酬部みんながあえて話題に出さない、その確信、まあ食い入るとしても、もうすぐね、そのまあ出さなければいけない答え、それをね、なんか実感したなっていうか、すごく伝わってきた、そんな1話だったのではね、本当にないかなと思います。あ、で、あとそうだ、その川崎ね、あの川崎とのその文化祭の裏側であんなストーリーがあったっていうのも、あそこでそのカットを無理やり入れてきたのは何だったんだろう、どういう意図があるのかな。川崎との何、進展をあそこで別に作らなくていいじゃん、あそこで描かなくても。だけどその文化祭の裏ではね、川崎とのあの人絡みがあったから、まあ、解決したとか進んだっていうかね、あそこから進んだっていう、あれを入れた意図は何だったんでしょうね、あれは。まあでも川崎、うん、かわいかったよね、ちょっとすごいかわいかった、俺もね、うん、かわいかったと思う、あれは。で、あとそうだ、そう、そのテンポ感が結構いいっていうか言われてたんだけど、どうなんだろう、まあ完結までいかない人だから結構急いでいるのか、それとも、まあそういうね、進め方にして、まあ物語にね、まあ引き込まれるというか、飽きさせないっていうようにしてんのか、まあでもね、俺もまあテンポ感は、まあ早いと感じたその理由は、あのね、場面の切り替えがすごく多かったなと割と思った。俺があれって結構さ、それが良さとかそういうわけじゃないんだけど、結構その一つのシーンをまあ長くゆったりとした会話で描くことが1期2期で多かったと思うんだけど、今回2期はね、まあカフェの中とかもパパっていうか、割とススってね、場面が切り替わっていく。結構場面展開というかね、それが多かったかなと思ったので、まあここから、まああえて1話だから引きつけるためにそうしたのか、こっからもそのテンポで進んでいくのかっていうのはすごく気になった。まあ作画とかはね、まあまだ1回しか見れてないけど、まあ見た感じは全然問題なかったかな。まあちょっと細かいところまで、そこまで1回だから見れてないけど、まだおそらくなかったと思う。まあもう1回ここはちょっと見ていますね、詳しくは。まあ、ですがね、本当にもうさすがのクオリティですし、本当にもう神お帰り、まあこの二言にね、尽きるんじゃないのかなと僕的には思っています。本当にまあ某ウイルスが流行ってる中、制作本当にお疲れ様でした。で、まあ今日の本題ね、まあここまでも本題級のボリュームなんですけど、ここからも、まあ、もう一つの本題でして、どうだろう、一期二期を見てた人なら特に思ったではないでしょうか。まあ僕だけかもしれないですが、思ったのではないでしょうか。そう、俺ガエルの主人公引き貝八幡、ヒッキーの声が、まあ CV 江口拓也さんの声がちょっと違くなってたんじゃないのかっていう話をね、していきたいっていうのと、俺もね、見てて思ったんだよ。あれ？ヒッキーの声こんな声だったっけって思った時に、言おうか迷った時に、あんまりあいつ、そう、こいつがあんまりなんか見てる時に話しかけてくんの好きなタイプじゃないから、俺はあえて黙ってたんだけど、あいつからさ、あれ、ヒッキーの声ちょっと違くねって言ってきたぐらいに、両方だ二人思ったから、あれって思って、ツイッターで調べたら、やっぱね、ちょっとそのままね、違うって言ってる人もいて、まあ、どうなんだろうと思ったので、ちょっと今日、まあ聞き比べをねしていきたいなと思うんですけど、じゃあ先に3期の声一回聞きましょう。まあ本当に一瞬なんだけどね、いくよ、いきます。でもそういう軽めのボディタッチ、男子はすぐ勘違いしちゃうから、
もう一回。でもそういう軽めのボディタッチ、男子はすぐ勘違いしちゃうから。まじ、ここだけ聞いても。依頼も、あれは。いや、ちょっと、わかんねえかな。依頼も、あれは。ありがとう。助かった。いや、微妙いな。でもそういう軽めのボディタッチ、男子はすぐ勘違いしちゃうから。いや、でもここ聞いた感じは。依頼も、あれは。うん、ちょっとここ聞いた感じわかんねえな。わかんねえけど、ちょっと聞いてみて、ここは。俺の動画見た後に、多分聞き比べしたらよりわかると思う。いや、すごい違和感持ったの、俺。だって、ね、何回見たってぐらいに見てる俺が、ね、見てるからこそ気づいたのかもしんないし、どうだろうわかんないけど、ちょ、ツイッター見ていくか。ちょ、ツイッター見ていきましょう。いくつか。ヒッキー、声とかで出るかな。ヒッキー、あ、ほら、ヒッキーって喋ったら声って出んの。だから絶対変わってんだよ。別にこれは、まあ、江口拓也さんが悪いとかそういうわけではね、全然ないんだけど、俺だけこれ言ってんの。どうだろう、ちょっと一応見てみますね。ヒッキーの声がすごい、そう、なんか大人っぽくなってんね、ヒッキーが。わからん。でも、あの年で、でも声優って声変わりとかしても抑えられると、まあ、プロだから抑えられると思うんだけど、ヒッキーの声違和感しかない。ヒッキー声変わった？言われてみればヒッキーの声ちょっと違和感あるな。あんまし気にならないけど、小町とても、小町はとても可愛いです。ヒッキーの声低くなりすぎてません。声変わり？江口さん、ヒッキーの声忘れるってことはね、ないと思う。自分の声聞いても俺には出せんけど、プロだったら多分、さすがにね、もう江口拓也さんぐらいのプロだったら、一回声聞いたらもう5年前だから、あんのかな？わかんないけど、まあ、ちょっと違和感を感じるということで、ヒッキーの声にちょっと違和感感じるけど、おもれったってなんだこれ。ヒッキーの声、早口の時とか思ってる声を出すとか、そう時とかね、すごいそう違和感をね、やっぱ感じる。全体的にそう低くなってるって印象を受ける。でもこれはもしかしたらだけど、このシリアスっていうテンポ感でシリアスっていうこの展開に合わせての声の低さなのか、あとちょっとやっぱさ、そのひねくれ度っていうのがなかったやん。一期の1話冒頭からバカみたいにひねくれたのと、やっぱもう相反してさ、今回なんてひねくれ具合の何一つもほぼなかったやん。その小町との会話でちょっとひねくれてるなってぐらいだけど、もしかしたらこのシリアス展開に合わせて若干声を落としているのか、それとも声を忘れてしまったのか、多分ないと思うけどね、ないと思うけど、という感じですから、まあちょっとここは聞き比べてほしいな。まあでも俺的にはやっぱ、まあ、少なからず変わってはいるよねっていうのは間違いないと思うので、ぜひともね、これは自分の耳で聞いてみてください。今のちょっと俺のクリップが悪かったんだけど、うん、これは直接ぜひともね、しっかりと聞いてみてください。本当に違くなってると思う。これはでも、まあ、違和感感じたけど慣れるかな。いやでも、うん、結構変わってるなと俺は感じました。うん、あんまり俺もこんなこと思ったことそこまでないからね、ちょっとこれは感じてしまいました。はい、ということでね、いかがだったでしょうか。まあ、何はともあれ江口拓也さんの声が変わっていようが、なんだろうがね、もう1話からもう神、そしておかえりなさい、この二言っていうのがね、間違いなく浮かんだと思うし、まあ、マジで楽しみだな。まあ、リゼロもね、すごい楽しみだったしね、1000人と一緒に見て、ありがたいことに1000人もね、生配信来てくれてみんなで見たけど、あれぐらいのね、本当にもうすごかったよね。みんなと一緒に見てる感覚になれ、誰もいないのに誰もいないのに、そんなね、懐かしい気持ちになれたし、まあね、みんなで一緒にこの俺帰りの最後を迎えられたらいいのかなと思います。ということで、最後までご視聴いただきありがとうございました。今回みたいなアニメに関する動画ほぼ毎日上げてるので、見逃したくないよって方がいましたら、チャンネル登録と高評価よろしくお願いいたします。ということで、それでは今日はこの辺でごきげんよう。